岡山県出身の有森裕子は幼い頃何事にも自信が持てなかったという。しかし必死に走り続ける中で生きる自信と勇気を得た。そして過酷な日々を乗り越え、バルセロナオリンピックで銀メダル、アトランタオリンピックでは銅メダルを勝ち取った。そんな勝負の世界を離れた時思ったことがある。これからは誰かに勇気を与えるために走りたい。有森が向かったのは日本からおよそ4000キロ離れた地、戦乱の傷跡が残るカンボジアだった。この地で有森は自らが代表となって設立した NPO 法人ハートオブゴールドの運営協力でチャリティーマラソンを開催し続けている。有森の NPO 団体の名はハートオブゴールド、心の金メダル。今年で10年目を迎えたハートオブゴールド、その活動はチャリティーマラソンの運営にとどまらず、カンボジア王国の小学校体育教育の本格的実施、日本語教室の運営、孤児支援などさまざまな形で発展している。喜びを力に変えてハートオブゴールドは走り続けている。カンボジアのシェムリアップで開かれているアンコールワット国際ハーフマラソン。有森はアトランタオリンピックの後の第1回大会から参加している。大会を前に有森は一人の女性を訪ねた。ソカーさん、実は有森は彼女と出会ったことでカンボジアを走り続けることを思い立った。最初の年に彼女が一生懸命、すごくこのレースが自分の国であるのが嬉しいって言ってこう訪ねてきてくれたのがきっかけで、最初に私が彼女から花束をもらった人間で、ずっとこれ飾って。ソカーさんも有森との出会いによって挑戦する大切さを知り、今では彫刻の仕事で自立している。1996年第1回アンコールワット国際ハーフマラソンが世界遺産の遺跡内を周回するコースで開催された。この大会はタイ人地雷の被害に苦しむカンボジアの人々を支援する目的で開かれ、選手たちの参加費は地雷で足を失った人々へ義足を送るなどの支援活動に使われている。そうした資金的援助とともに、有森にはカンボジアの人々に届けたいと強く願っていることがあった。これからのカンボジアの子どもたちにとっても、そういう頑張るということがとっても素敵なことなんだなっていうのを感じてもらえるように。有森は1998年10月10日に NPO 法人ハートオブゴールドを設立した。カンボジアトラストは地雷やポリオなどで障害者となった人々に無料で義手義足を提供するリハビリセンターと、義手義足を作るための義手の養成学校の2つの施設からなっている。ハートオブゴールドはスタディーツアーを企画するなど、国際協力の現場視察とボランティア体験を通じた国際理解教育に力を入れている。カンボジアでは地雷の被害者に対して差別や偏見がはびこり、被害者は肉体的にも精神的にも苦しんでいるのが現状だ。有森は2001年からカンボジア各地で青少年スポーツフェスティバルを開いている。日本人指導者を招いて子どもたちにスポーツの楽しさを知ってもらうとともに、カンボジアのスポーツ指導者を育成する取り組みだ。実はこの活動の背景にはカンボジアの暗い過去がある。1970年代カンボジアではポルポト政権下で200万人以上が虐殺され、子どもたちを教える教師の多くも命を奪われた。その影響で今でも正しい知識を持った教師が不足しており、指導者の育成は
未来を担う子どもたちのためにも急務となっているのだ。カンボジアの子どもたちにスポーツを通して大切なことを教えたい。有森はそんな思いからこの活動を思い立ったのだ。フェスティバルの2日目には現地の多くの子どもたちが参加、さまざまな種目に取り組み、元気な声が響き渡った。この取り組みにはかつてのオリンピック日本代表選手なども参加してきた。カンボジアの活動現場と岡山市の小学校がインターネットでつながれ、ネット授業も行われた。子どもたちが特にね、生き生きとした目をして、みんな生活してます。この募金してもらったお金はみんなみたいに勉強したいなとか、健康になってご飯いっぱい食べて健康になりたいなって、そういう子どもたちのために使います。これらの活動が実って、2005年からカンボジアの子どもたちの健全な精神と肉体を養う小学校保健体育科指導所作成支援事業が始まった。JICA 草の根技術協力パートナー型事業として、筑波大学やハート・オブ・ゴールドの専門家による全面的協力のもと、指導要領と教師用指導書がカンボジア教育省の手によって作成された。ここに初めてカンボジア王国で本格的な保健体育教育が始まろうとしている。小さな貧しい村の小学校、チェイ小学校である取り組みを始めていた。その教室で行われていたのは日本語の勉強だった。ハート・オブ・ゴールドは2000年にこの小学校内に日本語教室を開校。教師を日本から派遣し毎日教えている。日本語教師の日野清さんは岡山県出身。中学校校長を退職後、すぐにハート・オブ・ゴールドの活動に共感し、この仕事を希望した。チェイ小学校に通うスライミーちゃんは8人家族。父親の収入だけでは8人が暮らすには十分ではない。スライミーちゃんに日本語を勉強している理由を聞いてみた。ホテルで働くのが夢ですから。日本語ができればガイドやホテルで良い待遇で働くことができる、高い収入を得ることができるのだ。たけし君は今ギターを習っています。カンボジアの人はクメール語が話せて、クメール語で勉強していくのはこれがまあ理想なんですけれども、まあ、生活につながるというところで日本語というのは、まあ、まだまだこれからカンボジア人のニーズも増えてますし、必要とあらばやっぱりどんどん私たちも手伝っていきたいと思ってますので、まあ、いい方にこれからも役立ってほしいかなと思います。2007年8月、第1期生としてスライミーちゃんは日本の高校へ1年間留学することになった。初めて目にした日本は、岡山学芸館高校で日本語やコンピューターなどを学ぶスライミーちゃん、有森が高校に訪れた。ハート・オブ・ゴールドは講演会を全国各地で開いている。だからせめて自分の生き方は必死になってほしい。その自分の生き方必死になった時に初めて外の世界や人が見えてくるか、何ができるか見えてくるか。アンコールワット国際ハーフマラソン車椅子部門、スタートラインにはソカーさんの姿があった。生まれつき足が不自由だったソカーさんは有森の
マラソンをやってみないという誘いがきっかけで走り始めたのだ。2006年の大会から有森は茨城県で開催される霞ヶ浦マラソン大会の協力のもと、カンボジア人の障害者ランナーを招き、障害者スポーツの振興とスポーツ交流の促進を行う。2005年、大阪で開かれていた障害者バスケットボール大会にカンボジアの障害を持った子どもたちが招かれた。試合の後、選手に混じってバスケットを楽しむ頃にはすっかりいつもの笑顔。夢中でプレーしているうちにみるみる元気になっていった。有森はカンボジア障害者陸上連盟の組織化や車椅子支援などにも力を注いでいる。なんかこうチャンスが持てたことを嬉しく思ってるっていう感じは受けました。まあでもこれからだと思いますね。まあ今見るからにはやっぱ勉強を主に中心にされてますけれども、まあ、これがスポーツをしていくようになって、でどんどん外に行くチャンスも増えてってなると、またそれはそれで必要なことを学んだりできるようになってくると思うので。2001年から孤児の心の里親支援が始まり、2006年からシェムリアップに場所を移して統合的人材育成事業が行われている。木造建築現場で測量から大工仕事など日本人棟梁の下で建築の基礎を学びながら技術を身につけていく。自立と自覚の道を探る新しい人材育成事業の試みなのだ。ここカンボジアでのその地雷原というのはですね、ジャングルのところが多いということで、このカンボジアで深刻な問題となっているのが地雷や不発弾。有森も避けては通れない問題だ。日本の建設機器メーカーも地雷処理支援に協力している。2006年から環境や平和などの問題について理解を深めるため、学生を連れて地雷撤去の現場へ。カンボジアには今も数百万とも言われる地雷や不発弾が残っており、年間900人もの死傷者が出ている。命の危険が生活のすぐそばにある。これは形式は何ていう地雷なんですか？何の目的の PM2?これロシア製 PM2 という地雷です。旧ソ連製の地雷です。これ最初にアキラのいくよ。1997年からハーフマラソン大会前日にウォーキング大会を開いている。最近では日本語教室の子どもたちと一緒に日本語の会話を楽しみながら歩いている。トッターはどういう意味？歩きましょう。はい、トッター、トッター。カンボジアの大地を笑顔で走り続ける。ハート・オブ・ゴールドを設立して10年、沿道から声援を送り続けてくれたのは、貧しくても前向きに暮らすカンボジアの子どもたちだった。子どもたちからもらうたくさんの笑顔を支え、この地を走ってきた。そしてその声援に笑顔で応えてきた。ハート・オブ・ゴールドはこれからも走り続ける。すべての人に心の金メダルが輝く、その時まで。